さて、続きやりましょうね。水でしたね。水でいきます。水でいきましたね。水に挑戦しますね。なんかね、モンストの時はなんかやっぱり普段実況してない分でなんかいろいろ話したいなと思ってるんですけどね。今日はねじゃないよ、今回は音楽の話でもしたいと思います。とにかくね、クラブミュージック、ダンスミュージックが大好きでございまして、もうかれこれ 4,5 年それしか聞いてないね。多分もう本当にダンスミュージックしか聞いてないと思うわ、ここ 4,5 年間。多分日本の音楽なんかもう全く聞かなくなりましたね。だから流行りとかも何も分かんないね、正直ね。でももう音楽はもう毎日にもう何時間も聴いてますね。移動中はもう絶対ダンスミュージック聴くしでね、やっぱダンスミュージック EDM をね知るきっかけになったのはやっぱスウェーディッシュハウスマフィアでね、やっぱり一番好きなのはスウェーディッシュハウスマフィアですね。 DJ の中ではもう解散しちゃったんですけどね。アクスウェル、セバスチャイン・グロッソ、スティーブ・アンジェロっていう3人でね、3人のスウェーディッシュがねやってたやつ、あのグループなんですけどね、人気絶頂で解散しちゃいまして、今はねアクスウェルとセバスチャイン・グロッソっていう2人がグループでやってて、スティーブ・アンジェロはソロでやってるのかな。その中ではねスティーブ・アンジェロはね、クリアした？早っスティーブ・アンジェロはねアルバム発売しますからね、もうす金曜日に、ワールドユースっていうね、多分ジャスティン・ビーバーもねなんか関与してる、歌ってるらしいんだけど、あのフューチャーしてるらしいんだけど、本当かどうか分かんない。リメンバーとなんだっけ、チルドレン・オブ・ザ・ワールドの2つはね聞いたんですけど、他にどんな曲が入ってるか楽しみですね、非常に。まあ多分買わないだろうけど、まあ聞くと思いますね。でもね、はい、楽しみですね。あとアフロジャックとハードウェルのコラボのハリウッドって曲が1月の20何日でリリースされてたからね、それも楽しみですね。サウンドクラウドで聴けるわ、それはもう。ですのでね、ぜひ聴いてみてください。最高ですね、ダンスミュージックは。素晴らしい。はい、ということですが。まあそんなこんなでね、もうその話、ほとんどしなかったけど、クリアしました。次もじゃあ水のクエストいきたいと思います。それでは次回です。